面白いねクラスが一緒のナナちゃんは男女からもモテる。私とは正反対。なんでモテるかって、まずは明るい、いつも笑顔、そしてくるんとしたまつげにプルンとした唇、清潔感はバッチリ。あとめちゃくちゃいい匂いする、多分石鹸の香り。気遣いができるし、本当に優しい。そして人の悪口を言わない。てかさ、ユキってマジうざくない？そういうことはさ、あんまり言わない方がいいんじゃない？なんでこんな完璧なの？欠点なんかどこにあるんだろう。ね、わかる。そうだよね、マジやばくてさ。ねえねえ、ゆうちゃん、ん、明日さ、ゆりと遊ぶんだけど一緒に来ない？え、いいの？うん、もちろん。うん、行きたい。ななちゃんと遊ぶの初めてでめちゃくちゃ緊張するな。でも仲良くなりたかったから嬉しい。楽しみ。うん、私も楽しみにしてる。うん、じゃあ明日ね。うん、バイバイ。お前は来れねえよ。ななちゃん、そろそろ来るかな。めっちゃ緊張してきた。ゆうちゃん、ごめん、お待たせ。ちょ待って、え、めちゃくちゃ私服ください。ごめんね、遅くなっちゃって、ちょっと道迷っちゃって。あー、うん、大丈夫。すごい可愛い。ありがとう。ゆうちゃんもなんか私服だとイメージ全然違うね。え、いつもそんな感じなの？うん、そう。これもつけてるの、いつも。そうだね、いつもママとトイザラスで買いに行くの。うん、そうなんだ。うん、ゆり来れなかったの残念だね。そうだね、私服ダサすぎるけど、そこが逆にギャップ萌え。もっとナナちゃんのことが好きになったかも。ねえ、聞いてる？あ、聞いてる聞いてる。そりゃモテるわな。ん？何？あ、うん、なんでもない、行こう。うん、行こう。え、ガレットの下戻ってる。どこに行ってんの？え、トイザラスだって言ってんじゃん。あ、ほんと？ね、ここから私とナナちゃんはめちゃくちゃ仲良くなったのだ。今日も最後まで見てくれてマジありがとね。よかったら動画にたくさんコメントしてください。じゃあまた次の動画もお楽しみに。バイバーイ。